5Tech AI サーバー用 PCB 向け SMT ミニイジェクター。小型設計。指1本で簡単リリース。レバーアシストで確実接続。SMT 対応。PCB へ直接実装可能。多方向ロック対応。長期使用でも高信頼性。リージ型ベースで正確な位置決めを実現。実装時の回転や位置ずれを防止。水滴型ヘッドで操作状態が一目でわかる。直感操作で保守効率と安全性を向上。工具不要クイックリリース。表彰空間でも簡単操作。多様なカスタマイズ対応。省エネ、高保守性サーバーに最適。